KK 母が週刊誌報道で語られている以外に他人様に迷惑をかけた、恨みを買っているという話があったら、教えてください。これはでも週刊誌ね、全部洗うとね、ものすごい量だからね、あまりそれ以上の話は聞いてないですね。ただね、例えば寸尺みたいのがどうもあったようだというふうには聞いてますね。要するに、少額でいろいろお金を借りるね。これは例の元婚約者の方との話でも明らかになりましたよね。元婚約者の方、相当もう70いくつの高齢ですけど、さらに高齢のお母さんですね。元婚約者のお母さんからもね、電話をかけてですね、1万円借りるとかそういうことをやってる。そういうものが無数にあるようです。率直に言えばね、苦しいからね、そうな、もうなりふり構わずね、お金を調達するっていうことで生きてきたんだと思いますけどね。まあ、誠に、なんていうかな、皇族の隕石になるにはふさわしくない行状はいっぱいあります。それよりも私は、あれですね、夫のですね、変死ですね、変死って言ってきます。変死とかですね、その後のですね、夫の両親とのいろいろな確執、両親の死、こういうものの因果関係をもっとね、本当は突っ込んで明らかにするということが大事だし、明らかにしてもこれね、個人のね、いろんな事情をね、洗うということだけになっちゃうんで、かなりこの夫のね、死については、警察も不審に思って相当捜査をしたけれども、アリバイがあるということで、犯罪性がないということになっちゃったんだけども、これはまた調べ直すと何か出てくるかもしれないなと。私は思っております。K 妃殿下が学習院と仲違いしたのは、恵子がっていうのはあれかな、か子さんですね、過去内親のですね、が学生時代呼び出されたからというのは本当でしょうか。これだけじゃないと思うんですけどね、呼び出されたというより、なんか単位習得がちょっと難しくなっちゃったんじゃないんですか。いろんな噂聞いてます。私はですね、皇族でもいろいろねあるわけですし、現実に今上皇陛下ですね、上皇陛下に置かれてもですね、実はエリザベス女王の戴冠式にですね、昔ですから長期にわたってイギリスにですね、ご公務で、お出かけになった時にですね、学習院大学の履修がですね、足りなくなって、単位がね、足りなくて、事実上その年は落第扱いになったって聞いております。そういう形で学習院っていうのを結構ね、きちんと厳密にやってるんですよね。そうでない場合もあったっていうふうに聞くんですけど、別のケースではね。いろいろですね、交友会とうまくいってないというのは確かなようですね。それはでも、普通のうちでもあり得ることなんでね。ただ私はでも、ちょっとですね、両親ともですね、例えば、M 子氏、K 子氏についてですね、言うとですね、K 子氏というか、K 子内親王殿下ですね、の両親ともにですね、エミア皇嗣殿下、そして、K 妃殿下、ご両人ともですね、学習院大学のご卒業ですからね、もうちょっと関係性はよくしていただく方がね、皇嗣家でもありますからね、よろしいんじゃないかと私は思いますけれどね、はい。2021年5月6日の動画で KK が盗撮したか何かのまずいデータが反社の間で隠されているとおっしゃっていた件は事実でしょうか。私これあんまりね、確定的に言った覚えはないですね。そういう話は聞いていますが、これはちょっと確認ができてません。そんなことがあるのかどうか、一般的にですね、取材者はみんなね、そうではないかって言ってるんですよ、本当のこと言うと。これ、週刊誌の記者の間でも噂になってる話なんですが、反社に行く云々よりも、本人が持ってんじゃないのと、KK、息子本人が持ってんじゃないのって話まではよくされてますが、これは確認のしようがないですよね。ちょっとかなりプライベートにわたる話だと思うんで、これは確認のしようがない、ということであります。ただそういう噂はあります、根強くあります。はい。KK 夫妻の性格数について新たな情報があればぜひお聞きしたく思います。
収入源のないこのお二人がこの外国地でましては治安の悪い環境の中生活が成り立っているのか、この件について、見解聞きたいと、でこの件について情報公開請求ができるんでしょうか。まずですね、もう全面的にですね、外務省の外交機密費が使われているのは間違いありません。これはですね、10月26日の婚姻届提出及び結婚会見の後から仮住まいしている場所も、あるいはニューヨークのね、現在ヘルズキッチンの地域で住んでいる場所もですね、両方ともですね、家電家具付きのですね、外国の駐在員用の物件ですね、三井不動産がね、両方とも経営しているわけですね。で取引先は外務省です。で特にニューヨークの方のですね、住まいは KK 息子がですね、もちろんあの程度の職業じゃ高級なところは契約できませんので、代わりにニューヨーク総領事館がやったことも分かっております。全部全面的に丸がかりですよね。でニューヨーク総領事館が契約してるから、もちろんそっちが払ってるわけですよね。警備に関しても同じです。そういう形で丸がかりでですね、やはりね、降下されて功績が抜けたといっても元皇族は普通の人扱いじゃないんですね。これは今までもそうであったんですけど、程度の問題があります。元皇族だった方でね、本当にもうそういうことは自供されてですね、いろいろ生活の上の困難を抱えながらお暮らしになった方もいらっしゃるし、現にですね、今もそういう点では過度なね、公費の持ち出し、警備とかそういうのはある程度しょうがないんですけどね、そういうことになっております。でこれについてはですね、この日目についてというふうに、情報公開請求しても出ません。例えば在外法人、安全対策費とかね、いろんな諸雑費の中に、使い項目で、紛れてっていうか、この部分がこうだとか言えませんから、これはですね、情報公開請求しても出てきません。何よりもですね、皇室の皆さん、あるいはですね、場合によっては国会で問題にする、そういうこと以外に開示していく請求、開示していく道はないし、正す道はないんですけども、残念ながら国会議員にそこまで勇気のある人は、もうこれは率直に言うけど、一人もいません。そういうことでありますので、こういうことの状況があるんだぞっていうことを少なくとも分かる範囲で言っていって、いや、そうじゃないんだって、反論するなら反論してもらうというところ、黙ってたらこれは黒のも黒いままですよ。そういう形で批判していくんで、何よりも、皇室っていうのは利権とか基本的にないはずですからね、そういうことで国民との絆がね、なくなることの重大さをご認識いただいて、そういうことのないようにしていただくということが大事かなと思います。はい、私としては天皇陛下の弟夫妻のあまりにひどい血税の使い方に我慢になりません。国民を何だと思っているんでしょうか。その悪事を暴くにはどうしたらいいですか。もう十分暴かれてると思いますよ。悪事っていうふうには私は言いませんけれどね、この問題はですね、暴かれて判断すべきは皇室だと思ってます。これ何でも言いますけどね、後でもいろいろ出るからね、皇族とか天皇陛下とかはですね、私たちが選挙で選ぶもんじゃないんですね。特定の家庭の系統でですね、いわば日本のですね、皇室っていうのは、建国をしたですね、神の子孫なんですよね。その神の系譜がこう続くっていうことを軸にですね、皇室っていうのはできてるわけですから、これはですね、歴史の中で作られたものであって、私たちが投票で選んだものじゃありません。ただ私たちはその行いについて誤りがあることについてはね、きちんと指摘はすべきだと思ってます。それでいろいろね、判断していただくしかない、という立場ですから、そういう点ではね、かなりですね、今回何よりも証明してるのはね、やはり皇族というのは女性の場合でも、例えば結婚して皇籍を離れるにしてもね、基本はですね、天皇皇后両陛下をですね、頂点にして、そこを支えるということがですね、生き方の基本なわけですよね。それに従ってですね、皇籍を離れた後も何らかのね、役割を果たそうとされるんですけども、もうそれが嫌でニューヨークに行ってしまうと。しかもですね、
生活感、労働感、そしてまあ人間のなんていうかね、人生観というか、そういうものが全くできてないですよね。収入は要するにふさわしいだけのものがないままですね、生活基盤もないまま行くだけ行ってですね、結局あれですよ、日本国民が代表するとこの外務省なり役所におんぶに抱っこの状況じゃないですか。これは全くもってですね、英宮孔子家のですね、教育が間違っていたと、これははっきり言えると思います。でまたそういう間違った教育をされる方についてですね、やはり認識がちょっと違うところが終わりなんじゃないか、そこは正しく総括していただくということが必要です。そのためにですね、いろんな事実は隠さずですね、明らかにする必要があるし、国民の側からそれはね、ちゃんと還元するという意味でもやらなきゃならない。そういう点では私はですね、KK 母ですね、数々の違法行為を行っていることについては感化せず刑事告発の努力をしてきたわけです。そういうことだと思いますし、皆さんも大いに声を上げていただくことだと思いますが、例えば私に変なことを言ってくる人がいますっていうかね、気持ちはわかるんだけどね、英宮家はもうに厳しくしろということを言ってですね、もうあそこは功績から外せとかね、そんなことを我々決めるような権限も何もありませんよ。もし本当に嫌だったら、それこそ共産党のように革命を起こしてですね、皇室を廃絶するしかありませんよ。そういうのはですね、国の破壊になるので私は組みできません、という考えでございます。KK問題について夫婦で話していたら夫婦で意見が異なってしまい、そもそも税金が財源ではないのだから皇族が使うお金についてとやかく言うなと言われました。私は財源がどうとかいうのは分かりませんが、それは問題のお住み替えのような気がします。男系跡継ぎでなければ日本は終わるんだと言いますが、本当にそうでしょうかと、いうことなんですけども、まずですね、皇室の今使われているお金は個人としてですね、皆さんがですね、お手元に置くお金も含めてですね、全部すべて財源は税金です。これははっきりさせておきます。毎年ですね、ちゃんとですね、宮内庁から概算要求はされ、財務省が案として組み込んでいきですね、国会の議決を経て正式の予算になるわけですね。これは税金です。これはもう間違いです。旦那さん言ったことはね、その上でですね、男系跡継ぎっていうのはね、男系でずっとやってきたからなんですよ。だから男系でなくせばですね、性質は変わります。女系になって、例えばですね、女性が産んだ子供がまた次を継ぐっていうことになると、日本はですね、普通の王朝みたいに途切れずともかく続けばいいっていうんじゃなくて、神様、初代の神様をですね、の血統を維持するってことを、まあ、皇室の一つのアイデンティティにしておりますので、それが途切れてしまうと、これ難しい説明しないですけどね、男系というもので父親でこうやってね継いでいくようなものでないと途切れてしまうと、途切れたら全く意味が変わってしまうということを意味するんです。ただそれからですね、これははっきりしておきたいんですけどね、女系天皇と女性天皇は違いますからね。女系っていうのは女性が継いで、また女性の子供がっていうこともあるんだけども、女性天皇というのは臨時的にですね、過去8人の方がなったことがあるんですけれども、後継ぎがいなくなった時に、まあリリーフバッターとして入って、その方はご自身が子供を作らないということを前提に、まあ、天皇を務められて、次の男系の方がですね、継ぐ方が十分な年齢とですね、条件を備えた時に交代していくというようなことも含めてですね、過去は8代にわたって女性天皇があった。だから男系というものを前提にした女性天皇というのはあったんですね。それが現代でちゃんとそれができるかどうかというのはね、これは検討の用があるし、不可能ではないと思いますよ。まあ、そこは例えばね、今いろいろ女性天皇、女系天皇というのをごっちゃにしちゃって、でも割とそれでもいいじゃないかという議論もあるんだけど、もう少しですね、国民の中で議論するときは、私も含めてですね、私もそんなに深い勉強してるわけじゃないですが、なんで伝統的に男系男子が継いでいくということになったのか、
女性見分けっていうのは随分反対だったけど、それがなんでね、男系男子にとって問題なのかってことも含めてね、これはさ、仮にですよ、女系が賛成だとか、女性天皇が賛成だっていう方も含めて、そういうことは一度勉強して、その上で判断された方がいいのかなと思います。この度のですね、有識者会議なるものの最終報告は、皇統の維持については判断保留にしたけれども、今当面の流れは揺るがせにしないということで、英宮皇嗣家のですね、お二人の皇位継承者についてはね、これは1位、2位を変えないんだと、英宮皇嗣殿下およびですね、ご長男である悠仁ですね、親王ですね、親王殿下、このお二人がですね、皇位継承者であるということは揺るがせにしないんだというのは最終報告に書いてあるんですよね。これが今のところの、政府の到達点だと思ってください。政府はこれ内閣総理大臣にそれ諮問したわけですからね。この内容についてはまた国会でもある程度議論はされると思います。通常国会でされると思いますけどね、その中ででも意見を言うのはどんどん言うべきだと思います。そういうことで、あります。ドイツ公共放送で、島田洋一氏が触れた日本政府とサンドラ事務所ってあれですね、KK 息子の所属法律事務所ですね、の契約はどういう内容だと考えられますかということですけど、一般的なね、例えば、あれですね、外国、在外公館とか、在外公館に関わる、あるいは政府が代表することで関わるですね、いろんな貿易上のトラブルなんかで、訴訟沙汰になった際にですね、いろいろそのアメリカにおける法廷の実務をですね、実務とか訴訟実務をですね、依頼するとかそういうことについて顧問契約を結んだんじゃないか。で、顧問料として、毎月定額を払っていくというような契約は当然考えられるんじゃないかと思います。契約があるとしたらですね、私は実際あるかどうか自分で確認していませんけど、あるとしたらそういうことではないかと考えます。今回の KK の問題の進み方及び英宮皇嗣殿下の誕生日会見などを踏まえると、英宮家の君主制になりかねないということが考えられます。英宮家が権力を持ってしまったと理解してよいのでしょうか。政府は口をつぐみ英宮家の権力に比例伏しているとしか思えないのですが、いかがでしょうかというんですが、私はね、本人はね、勘違いしてるかもしれないけど、これ、すごく不遜な言い方だけどね、自分の権限分かってないなと思いました、皇嗣殿下は。まずですね、立法行為に関わるような発言しちゃいけないのにしてるわけですよね、誕生日会見でね。要するに、あまりひどい誹謗中傷についてはね、一定の基準を設けて反論すべきかどうかの基準を設けるということについて、971条に相談するって言ったけどね、これね、あんな公の場で言えないんですよ。それはね、それぞれがみんな人権があるから、耐え難いところを耐えてるっていうところがあるんだけどね、これは内々でね、宮内庁に言わせるなと思うけど、自分がああいう記者会見で先導していってですね、それに引っ張って宮内庁を動かすっていうのは間違いです。こんな権限はありません。全く間違えて立場をね、ということは私は厳しくしていきたいと思います。で、私がこんなことを言えるうちは権力者じゃないですよ。この発言をもって、例えば今私がですね、旅館でやってるわけですけど、これを今ライブで配信してますよね。警察見てますよね。で、踏み込んできて逮捕されたら権力は英宮家にあると思っていいですけど、そんなことはされませんから。英宮家は君主制国家でも何でもありません。憲法上の規定もありません。立憲君主制ですらありません。そこは間違いなくお考えになった方がいいんではないか。ただただ暴走していると、与えられた範囲でね、予算の範囲で暴走していると、ただそれがお気づきになってないんですけど、自分たちの立場を限りなく不利にしていると、私はそれを心配している、ということであります。で、かなりこの点についてはね、今アーカイブ4つに分けて出してるけどね、4つのうちの3つぐらいで、安住明子さんと私の対談の中でこれかなり話されてますから、それをちょっとお時間あったら見てください。他の国では皇位継承者が変更されたケースもあります。民主国家ですよ、民主国家で、そういうケースもあります。スウェーデンだったと思うんだけどね、
これ日本だとありえないことじゃないですよ。これははっきり言います。ありえないことじゃないです。そうしないと皇室がなくなっちゃうんだったらそれはありえないことじゃないですよ。今のままじゃ相当ですね、高騰の危機をですね、ただ単に男系男子が耐えそうだということ以前にですね、国民の信頼を失った時にどうなるかという点は本当に心配なところです。 M&K 夫婦、いわゆる KK の夫妻ですね、は婚約内定時から何かにつけて税金や忖度と思われる不可解なことは至るところに盛り込まれていますが、これから先もこれまでのように本人たちは自立して身の丈に合った生活をせずに忖度まみれで子供が生まれても末代まで国民の血税を湯水のごとく使って、皇族の品位を保ち続けていくのでしょうか。いや、品位を落としてるんだよねこれ。先々天皇陛下の姉夫婦として、これらのロイヤル生活保護は終わらないのでしょうか。また終わらせる方法はないのでしょうか、ということですけれども、我々の批判の声は必ずこれを終わらせると思ってます。終わらせなければ高騰の本当の危機に至るからです。国民の心をですね、失った時に皇室というものもですね、存在意義を失うからですね。これはですね、多分宮家の方々はご心配になっているし、宮家の格が今天皇皇后両陛下のご家庭を除いては最高位だと言われておりますけれども、しかしね、だからといって物を言えないわけじゃないわけですよね。こういうところはですね、理性的に解決されるということを信じております。それが解決できないんだったらそれは高騰が終わるんですよ。で、我々はただ言うべきことはちゃんと言った方がいいというふうに私は思います。おかしいとかおかしいって言わないとね、おかしいとこも全部飲み込んでね、いや秋篠宮家を守れなんてね言ってる人いるけどね、あれこそ高騰をですね危機にさらす無思考な態度だと私は思っております。 KK 息子が F 大とはフォーダムね、フォーダム大衛星の時に整形したのはなぜですか。800万前後の大工事費用と時間をどうやって作ったのか、そしてこれが成功なのか疑問です。私も疑問です。ただね、顔をやっぱりね今もごまかせないですよね。例えば2017年9月の婚約内定会見の時の顔とその後の顔ですね、比べると全然違いますよね。いろいろ比較してですね、顎の形違うよとか、眉の形、目の周り全然違うよとか、鼻も違うよとか言われてますね。あれ整形がありえないって。私も整形、美容整形やってる人の知り合いが3人ほどいますから聞きましたら、やっぱりそれやってると。で、内容的に考えたら結構お金のかかってる手術だと、800万かどうか分かりませんけどね。何のためにやったのか。で、これは私、ここは想像です。これは裏取ってないけど、でも根拠のない想像じゃないです。これは好み合わせて、M 子氏がやらしたんだと思いますよ。お金出す出所は彼女しかないからね。自分の家庭からはですね、400何万のですね、貸したのか、もらっただのの金の問題解決できないで4年も推移するうちはね、何百万の整形手術代なんか出せませんからね。これは M 子氏が出したんじゃないか。これはなんか特別な考えがあったんじゃないんですか。いろんなことがありましたからね、過去と一線を引くためにもその顔直してくれとかね、そういうことを言ったような気がしないでもないです。ただ、この根拠になっているのは記者会見で、元婚約者に、お金を返すなって言ったらいろいろ進めてもらったのは自分の考えだって、はっきり自分の口で言ったでしょ、M 子氏は。だから、およそですね、KK 息子の一挙手一投足にわたって目立つ行動というのは全て M 子の同意なしにはありえないです。まあそういう点では、まず手術やったってのは間違いない。で、そんなことやってるからね、司法試験受からないんですよ。あれ、手術してすぐ翌日からじゃないですよ。結構、おとなしくしなきゃなんなかったり、結構大変なわけですよ、入院したりね。そういうことがあったんじゃないか。思います。いずれ、こういうものってのは変な話ですけど、下世話な話で明らかになってくると思いますから、それを待ちたいと思います。
KK 問題の本丸は3人の連続した不審な亡くなり方だと思いますが、今となっては真相を探るのにはもう遅いのでしょうかというご質問でありますが、それは何とも言えないですね。ただもしですね、3人の死っていうのは、まず夫ですよね。もし本当にあれがですね、警察が当初認めたように重要事件として捜査をする、保険金が高額にかかったのは間違いないんですけどね、高額の保険金の掛け金は誰が払ったのか、あれだけ金に困ってるうちは誰が払ったのか、借金もしているという状況もあるんですけどね、これやっぱり周りで知恵つけてるやつがいるとしたらですね、そういうところからボロが出てくると思います。何かしらの、はっきり言ってもう20年ぐらい前の事件でですね、今名具入りしてるんですけども、他の案件ですね、例えば有手に言うと遺族年金の不正者数、不正受給とかですね、傷病手当の不正受給、その他ですね、労災めぐってはまだただ争ってますよね。こういう一つ一つのトラブルの中で犯罪に関わることで捜査したときに何らかの手がかりが見つかることもないわけじゃないですよね。そうした形で、真相が解明されることを祈りたいと思いますね。だからそれだから細かいことも含めて不正行為は許してはならないんです。私がやってることについてね、若い2人が結婚してるのに水をかけるようなとんでもないやつなんてね、あちこちでね、名指しでなくてもね、悪口言ってる人いっぱいいるんですよ。私はそういうことじゃないんだよ。おかしいことが分かったらね、摘発しなきゃダメなんですよ。忖度じゃなくて、それは国民の義務なんだよ。目をつぶってねやってったって問題が大きくなるだけですよ。これからどんどん問題起きますよ。2人だけじゃなくてね。だから私はこれ断ち切んなきゃいけないって言ってるんですよね。何よりも口頭を守り、そして本当にですね、栄宮家を守るためだったらね、これは本当に禍根を残さずにですね、立つものは立つで、基本的には結婚という形で M 子氏はですね、功績出てるんですから。どうもね、あれね、枝図ですね、から写真が抜けて、あれびっくりしましたよ。この間安住明子さんと確認しまして、我々の対談の直後にね、消されてるんですよ。宮内庁のホームページのあれだからね、消し忘れじゃないか。でも消し忘れが何を、ね、意味してるのか、残してるっていうことじゃなくて、もうはっきり言って栄宮家のことに熱意がないんだよ、971町の職員が。だからね、真剣にやってないからこういう事件が起こるんだ。これは相当ネット見てるらしいからね、孔子殿下も、孔子殿下考えた方がいいと思う、私は思ってます。皇室問題がこれ以上悪化しないために、天皇陛下あるいは栄宮皇室殿下または971町や政府が声明を出すことはありえますでしょうか。どういう声明を出すかということだけど、声明を出すってことは常にありえると思ってますよ。お言葉を述べるとかね、あるいはですね、本来こういう公にですね、いろんなことをやるっていうのは内閣の助言でやることになってるんですよね、皇室っていうのはね。だから内閣が助言する以前に総理大臣が何かしらのことを言うか、ということはあり得ると思っています。ただ今出しようがないですね。もう意思統一もされてないし、我々が言ってることがなんかこれがね、法律違反でもないし、むしろですね、厳密に言ったら栄宮皇嗣殿下が今言われたことっていうのはかなりこれ法律に抵触する話もされてると私は考えてますよ。どう転んでもそうです。だから そういう点でどう収拾するかというね、落としどころがないと物の言いようないのかな今、そう信じたいんだけどね、内閣の中で、そういうことを真剣に考えている部分もあるんじゃないかなと。最終報告も出ましたしね、有識者会議の、なんとか男系男子の問題も含めてね、旧宮家からですね、男系男子の養子縁組で、皇族にする、あるいは法律で皇族にするというような内容が入ったことを踏まえながら、今の問題どうするかということはね、考えている方がいらっしゃるんじゃないかなと思います。そう信じたいです。栄宮家は立場上皇太子の位置づけ、皇子ですね、そうですね、位置づけなのに内定費として計上されないのはどうしてですか。また皇子の立場で、公務等に出かけられた際、お車代とか受け取っても大丈夫なんですか。かなりこれ
微妙な問題聞いてますね。お車代受け取ってたら内定費受け取れないんですよ。これが答えです。お車代1万とかじゃないですからね。うん、だからこれもだからね、本来ね、どうあるべきなんでしょうかっていうことを話し合った方がいいと思うんですよね、営み分けにおいてね。私はですね、公務と称してですね、多額のお金、まあ、全体の国費、国の財政からすれば、そんなに大きな予算でないにしろですね、一つの、まあ、家族集団ですね、皇族といえばね、そういう言い方を言うと怒る人もいるかもしれないけど、そこに、まあ、数百億ですね、少なくとも、最低でも300億近くですね、予算が毎年計上されて、その中で、まあ、皇室典範、その他に基づきですね、位置づけによって、それぞれに当てがわれるお金で、それがお金の額がですね、私的に雇用する人も含めて、まあ、保湿したり、その支援をする、サポートするですね、職員の数も変わってくる。で、皇嗣になられた秋篠宮殿下は大幅にその予算を増やされてるわけですよね。で、その一方で内定費でないということで、公務についてはお車代を受け取ってると、あのうちはね。これについて、実は内々に批判があるのを私は聞いています。で、それが正しいかどうかというのは、これから議論すべきじゃないかなと、私は考えていますよ。それは私の意見です。で、皆さんもこれおかしいと思ったらね、これからですね、もっとね、ガラス張りにしたら、要するに、領収書がいらないお金ってのは必要と思ってるんですよ。いろんなですね、ことをしなきゃなりませんしね、皇族というのはね。ただ、その秘目として当てられているものについては、ちゃんとですね、説明がついて、国民が納得のいくものでないと、これは国民の信頼、心の罹患をもたらすものであってはならない、ということでありますね。私もこの点は疑問に思ってますね。ということで答えにちゃんとなってないですけど、これから考えていきたいと思います。はい、皇室関係の質問です。真実ならともかく、未だに荒唐無稽な噂やデマが広がっています。それを利用し不安をあり、皇室ネタをビジネスにして活動している一般人まで出てきています。情報弱者が安心を買うために被害に遭っていることに気づかず金銭を投じ続けていることについてどうお考えでしょうか。誠にけしからんことだと思っています。私が批判した人もね、いろいろ分析したけど、結局そういうことですよ。また、今も兵役の閉鎖でやってるでしょ。で、あそこもですね、ちゃんとですね、有料広告ついてますね。まあ、満タンになると結構ね、再生回数満タンになると結構いきます。でね、コメント欄も見るとね、分かってないなって人はね、書いてますよね。で、こちらから皆さんお気遣いになってね、批判ちゃんと答えろって言ったらすぐ消すそうです、コメント。まあ、そういう点ではね、けしからんと私は思ってるけど、これは皆さんがご判断していかないということでやるしかないですよね。いっぱいあります、そういうチャンネルは。もう、ただ、私はちょっと容認してるのはね、私の言ってることをそのまま繰り返しね、やってるのはまあ、拡散だと思ってね、黙って見てますしね。だから本当に心配してやってる人もいないわけじゃないしね。まあ、YouTube っていうのは、でもこれやると、私のようなスタイルやったらやっぱりね、はっきり言うとお金かかりますから、今僕はあちこちにリサーチャーを置いて、ニュース番組もやってるわけでしょ、この経験問題だけじゃなくてね、そういうような費用ってのはかかりますからね、当然ですね、有料広告のですね、収入っていうのは欠かせないんですね。で、皆さんからもちろんですね、スパチャいただいたり、例えば寄付金、支援金もいただいてます。本当にありがたいですよ。そのおかげでですね、海外も含めてリサーチャーを置いてですね、私今自信持ってるんだけども、はっきり言ってうちね、ある程度不正確なものを出すようにしてます。ただ今分けていて、YouTube で出すのはなるべくね、かなり叩いて確認できたもの。例のあれですよ、刈上君の話だって私相当叩いて確認取ってるんですよ。他の人ならどっかのプロパガンダ機関からそのまま横流しみたいな情報を流してる人もいるんだけど、私は相当叩いてるから自信持ってるんですよね。で、その代わりですね、他の情報で例えば余剰が何したかにしたってんでね、不確実でもヒントの、今後のヒントになりそうなものはインテリジェンスウェポンで会費を払ってる方には提供してます。で、外れたら外れたっていうし、これはこうだったっていう話が後で分かることあるんでね、皆さんと一緒に考えるっていう意味で情報をね、
不確かなもの、確かなものだけじゃなくて不確かなものも、で不確かなのはこの点が不確かだから、でもここに根拠があってこういうようなソースで来てるよってことを明らかにして提供しています。まあ、そういう形で私は皆さんと一緒に考えるまあ、ニュースソースになっていこうということをポリシーに、ニュース丈一郎、そして今このメインチャンネル、そしてインテリジェンスウェポンの IT サロンということを考えています。まあ、今後ですね、ちょっと今考えているのはね、サイトも作ってですね、少しですね、簡単なニュースもね、蓄積していけるようにね、蓄積して気軽にですね、まあなんていうかな、ちょっと覗いてみたいという人も気楽に覗いて、より知りたいという方はね、課金はともかくね、まあ、IT サロンがありますからね、IT サロンに入っていただくようなね、入り口になるようなサイトも作ってね、やっていくというのは今年の課題かなと。まあ難しいんですけどね、うちの奥さんにもいろいろ相談しなきゃならないんでね、私はだからもうなんか黙ってですね、なんか何もしないでしたふりをしてるっていうのは嫌いで、本当に動いちゃう人なんでね、結構お金使っちゃって、苦労かけてるんですね。まあ、そういう点で、まあ、ご支援お願いしたいと思います。はい、そういう点ではね、まあ、警告はした方がいいよね、お金投げるってことについてはね。まあ、でもそれはそれぞれの判断でやることだから、まあ、しょうがないですよね。はい、私も時々あんまり度が過ぎた時はこの間みたいに怒ってやりますから、はい、広げていただければと思います。すごいですね、また KK ですね。971兆を誰にも忖度せず正しく皇室にを支える官庁にするには職員を入れ替えるしかないと思うのですが、そのような人事の決定はどなたがするのですか。今は皇族のどなたかがトップを引っ張ってきているのではないかと思うので、無責任な方ばかりだと思います。正しい判断を言える、官庁に変える方法はないんでしょうか。基本的に人事は内閣です。特に官房長官の権限が強いです。ですから今の官房長官はそんな悪いけど見識ある人じゃないんでね、誰がですね、本当にね、総理とかあの辺の周辺の知恵袋が真剣に考えてやる必要あるしね、前いらしたですね、この間もう80歳で退官された杉田官房副長官という方が、まあ、警察官僚だった方ですけど、かなりこの皇室の問題および971市長の問題については深い方なんで、こういう方が相談されて出すといいと思います。ただね、この方が実は今の現在の長官の西村康彦長官を連れてきた人で、自分の後輩ですね、警視総監だったね。この人は私はちょっと甚だ疑問です。ですから、ただ意外とですね、971長っていうのは親子代々勤めてる方が多いんですね。ですからそれだけ親子代々ですね、使命感を持って皇室をお支えするんだという気持ちの強い方もいらっしゃいますから、きちんとですね、そういう理解のもとにですね、適正なですね、まあ、課長以上は例えば外務省とかね、他の省庁からですね、出向したり、あるいは引退した人が来たりする人が多いので、まあ、内閣の方でね、きちんとした人選をしてですね、人を送り込むということが立て直す意味では大事ですね。だから内閣がしっかりした考えを持つことですね。岸田さんがよっぽどしっかりしないとダメだということですね。まあ、そこはだからしっかりしなかったら岸田さんを取っ替えるしかないかなという感じです。はい、宮家の課長は、お皿様ですね。お皿です。お皿様の実施ではないという噂をあちこちで見かけますが、信憑についてどうお考えでしょうか。これは質問ではありませんが、対談のお相手に歴史家の磯田道文さんですか。あ、これ分かんないですね、を希望します。武士の家系、武士の家系をかけた方ね、あの方も奇形に劣らず、私はあんまり博識じゃないんで、私もあの本興味あります。お二人の対談などあれば非常に興味深いです。よろしくお願いします。考えてみます、それはね。で、まずですね、その実施ではない云々って噂は私確認しようないですね。で、そういうことでは成り立ってないんじゃないかと思いますけれども、一応金城陛下とご一緒にお育ちになってますよね。教育はでもちょっと違うみたいですね。今ですね、まあ金城陛下が幼少時どうだったかってことをちょっとですね、かつてですね、まあ、ご養育係だった方の回想録なんかも今読んでるところなんですけどね、ちょっと深めていってこれ考えたいと思います。明らかにでも認識がもう違っちゃってますよね、金城陛下とね。
ただ話し合ってるっていうふうには聞くんですけどもね、なかなか難しいですよね、と思います。これ本当答えになってなくて申し訳ないけどもね、無責任なことは言えないんで、ただ関心を持ってます。これからですね、いろいろ分かったことはまた時々こうやって提起するようにしたいと思います。あまり大きな声では言えませんが、K 母の夫保険金丸々事件は警察はもう動かないのでしょうか。あの事件の際に彼女がマンション住まいとすれば、彫金師と組んで外に運ぶのには人目があるので難しいけど、後のことは不審な状況ばかりですって言うんだけど、ですね、夫が亡くなった時彫金師と言われる人とは知り合ってませんので、はい、これはないです。むしろその時怪しいなと思ったのは湘南のパパと言われる人ですね。で、湘南のパパとドライブに出かけて、親子でドライブに出かけたのがアリバイになってるんですよ。で、前にちょっと私話したことあるんですけど、自ら亡くなることを選んだという考えにはあまりに不自然な状況だったと私は取材活動で関係者から聞いております。それゆえに重要事件となって7年間も捜査が行われたんですね。いうことなんで、はっきり言えば自分で自分をしたということは警察は考えてない。でもそれを KK 母に結びつける線がないというところで捜査は目移りなんです。で、保険金の状況、掛け金の状況、その他状況的に見れば怪しいところだらけなんだけど、保険金も実際7年間払わなかったんですよ、捜査やってる間ね。いうことなので、しかしまた火を吹くことがあるなということで、この捜査資料は20年間保管ということで、今年いっぱいは保管されてるわけですね。今年いっぱい火が出ればまた捜査される可能性があります。何がどうなるかはそれは神のみぞ知るとしか言いようがないんじゃないんでしょうが、ただ目の前にある不正行為はきちっと摘発する、告発する、公的な機関が忖度してできないんだら、できるような道をつけるために国民自らが動く。それが私の心情で、私はその通りに自分でできることをやりました。で、私前にも言ったんですけど、この件はね、いろんな人が本当はいろんなことを知ってる人が複数いるはずなんです。もし本当に知ってる方いて、悩んでる方いるかもしれないね、私はこんな話してるのね。こっそりですね、私のアカウントの概要欄にメールアドレスもありますし住所もありますから、こっそり教えていただけると私はいろいろ調べていきたい。ちょっとですね、これは実は今年の私のテーマにしたいと思ってます。どれぐらいできるか分かんないですよ、捜査権もないんだから。捜査権もないのにね、証拠掴んでこいって検察が言うぐらいだからね、今度はね、数少ないですけども証拠に当たるもの出してますんでね、動くのかどうかね、期待はしてるとこなんですけどね、検察にもう一度出しましたからね、はい。戦後の天丸制、天皇制ね、これ左翼用語だけど、これ お使いになってるのでこれ言いますね。戦後の天皇制は私たちにどのような影響を与えていたのでしょうか。クエスチョンに、戦後私たちは自由になったんですかということですが、クエスチョン1ですね、まずですね、戦後の象徴天皇という仕組みですね、これはですね、私はね、これが例えばいろんな意味があると思います。今の憲法っていうのは、草案はですね、 GHQ がですねチームを作って書かしたものをですね、日本側に押し付けて草案にさ、国会に提案する草案にさせたもので、元案はそれぞれがですね、もともとはこれ例えば高校でですね、政治経済を取られた方はもしかしたら勉強されていると思いますけどね、日本政府には日本政府案があったし、政党にも政党案出したところがあるわけですね。日本共産党なんかも日本人民共和国憲法草案と出して、これ意外とまともな案なんですよ。機会があったら読んでいただきたいですけどね、社会主義国の憲法草案じゃないですよ。ちゃんと国防の権利とか国民の義務にですね、国防の義務も入ったりする憲法ですけどね。で、その中でですね、この日本は大東亜戦争で敗北したときにですね、東京裁判で、戦犯、これは勝者の裁判で戦犯なんてのは、
さばくのはね、ちょっともうそもそも問題外の話なんですけどね、ABC に分けて BC 級っていうのはですね、現実に、まあ国際法上ね、戦争放棄上の行為で違反行為があったものについてね、その責任を追及して、例えば捕虜の虐待とかね、住民の虐殺とか略奪とかね、そういうことに当たるものについてですね、認定したものについて裁判にかけてですね、まあ処刑する場合もあると。だから BC 級は軽くて A が重いってわけじゃないんですね。種類なんですよこれで。 A っていうのはいわゆる戦争指導などについてですね、戦争を引き起こすことも含めて戦争指導について責任のあるものということで A 級戦犯っていうのをね作ったわけでね、 Q なんて使うからいけないんだよね。 A 種戦犯とかね、 B 種戦犯とか言った方がいいけどね、種類の種でね。でだから A 級戦犯も死刑になった人もいればそうでない人もいるということなんですが、当初ですね、国家の要にいるんで A 級戦犯に天皇陛下を入れるべきだと、昭和天皇ですけどね、当時のね、いう意見がソビエト並びにオーストラリアから出てたんですね。でそれに反対したのなんかアメリカなんですね。で、まあ、結果として、この天皇の仕組みをですね、戦前期のですね、帝国憲法とは全く違った形で、残しつつもですね、まあ例えば統帥権というものは剥奪、そんなものなくなってですね、そもそも軍隊もなくしちゃったわけですよね。でそういう形で残したと。ただですね、これは2つの面があって、1つは日本というのはね、非常に皇室を中心にね、強い結束のある国家で、それがですね、急速な発展をもたらしてね、明治時代に移行してから割と早い時期にですね、当時の大国であったね、弱い国じゃなかったんです、大国であった清とかね、清朝のね、清帝国とか、あるいはロシア帝政ロシアね、日露戦争で破るということがあってですね、その後ですね、第一次世界大戦にも参戦して戦勝国になりですね、大きく世界に影響を及ぼすことになってきたということですよね。その状況に対してですね、まあ各国の海外進出の利害がぶつかってですね、特にアメリカとイギリスはですね、日本が思わしくない存在になったんで、包囲網を仕掛けてですね、自存自衛の戦争に日本が立たざるを得ないような状況に持っていったというのは事実なわけですよ。しかしこれが、まあ、敗北してしまったと。でそれでもね、やはりその本来は潰そうという意見もあったんだけども、また例えば靖国神社についても焼却してしまおうという意見もあったんですね。これもオーストラリアが言ってる、しかしそれを両方とも認めさせなかったんですね。それがやはり日本国民が本当にですね、冷静にですね、国をですね保ちながら連合国とも交渉するっていうね、安定した状態を保つためには皇室というものは必要だと。今後のですね、またもう一つは戦後戦略の中でもね、アメリカが足場としてね、日本を安定させるにも皇室が必要だと考えて、まあ皇室の生命力がね、この現在の憲法にも天皇とかね、皇室の規定を残させたんですね。そういう面があるのと同時にですね、骨抜きにするという点で、宮家のいくつかを廃止に持ち込んでいくようなことにつながる措置を行ったと。それが現在回り回ってですね、皇位継承者がうんと減ってしまって、皇族の方々も減ってしまったというような事態にもなってるんですけどね、まあ、そういう問題はあります。ですからですね、そういう点ではかなり影響があったと。私たちについてはですね、戦前期のように心の拠り所として強く持つような意味での皇室がですね、弱まっていってるんじゃないかなというような思いはあります。しかし、じゃあ戦後私たちは自由になったんですか。まあある面ではなったって言えるでしょうね。これはでもどの国も同じなんですよ。例えばアメリカがですね、1920年代のアメリカと今のアメリカとどっちが自由かって、今の方がずっと自由なわけですよね。戦後と戦前ではどっちが自由かって、戦後の方が自由なわけです。アメリカだってかつては女性にも参政権なかったんですよ。まあ、そういうような国がだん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 いろんな国民の運動の中でね、民主主義制度を拡充していく、人権の概念も拡充させていくっていうのが各国とも共通したもので、当時アメリカの方が人権先進国で日本が劣っていたってことはないし、日本には世論があったし、議会制民主主義ある程度根付いていた国なんです、戦前期もね。まあ、そういうことは見誤らないでほしいなと思います。ただ選挙権あるいは非選挙権が画期的に広がり、戦後は特に女性の参政権が保障されたという点では、私たちの自由度は増したと言えるんではないかと思います。